どの依頼？完成しそうです。やったね、プラフター。はい、ソフィーのおかげですね。そんな、私はちょっとやり方を教えただけだよ。やり方を教えてくれただけではありません。そばにいること、それも重要なのです。同じ錬金術師がそばにいることで切磋琢磨して技術向上に励もうという気持ちになれますからね。元の世界でもそんな友がいました。おかげで私はここまで成長できたんです。プラフタの錬金術師の友達って、もしかしてその友達と一緒に頑張ってたのね。はい、彼と共に互いの研究成果を見せ合い、時には衝突もしながら腕を磨いていったのです。錬金術師の優秀な錬金術師の友というのは本当にありがたい存在です。いい友達なんだね。プラフタから聞いた話と似てる。やっぱりこの子は。補充したよ。作れるものが増えたみたい。やりましょう。